はい、それでは始めましょうか。これが私のツイッターアカウントなんですけども、現在 10.3 万ツイートしてますね。で、フォロー中の方が869人いらっしゃって、フォローしてくださってる方が1369人ですよね。まあ、ツイッターアカウント10個ぐらいあって、全部で10万人ぐらいのフォロワーがいるんですけども、オートツイートがほとんどです。これが私のメインのアカウントなんですけども、こちらはですね、まあ、たまに使わないでもないかなっていうふうにして、まあ、そこそこ生きているツイッターアカウントになってます。ここでですね、例えば、売り切れとかね、検索してみるとどうでしょうか。転売、売り、切れと打つわけですね。そうすると、これからね、値段が上がるよっていう感じでわかります。情報も入ってきます。転売屋さんが何を考えているのかとかね。簡単でしょ？これ見るだけです。売り切れ転売でもいいですよ。売り切れ転売。これでリサーチすれば、まあ、外れはないですね。簡単でしょ？まあ、結局ね、これだけなんですよ。情報収集って。ツイッターがなんでね、ずっと使われてるかっていうと、まあ、情報が早くて細かいんですよ。で、検索ができますからね。これがいいんですよね。まあ、非常に簡単なんで、これ、ほんとね、今、在宅されてる方は、月10万の利益だったら、この方法だけで簡単に取れますからね。あとは、あなたがやるかやらないかだけです。本当に。仕入れて、売る。メルカリでいいですよ。だから、ここで品薄なものとか売り切れそうな商品を、まあ、先行情報をね、入手して、で、仕入れて、メルカリで売ると。ただそれだけでございます。簡単ですね。まあ、以上です。本当にこれだけなんですよ。2分しか喋ってないですけども、これだけです。